皆さん、こんにちは、こんばんは、ご苦労様です。もう一回やろうよ。はい。早乙女太一です。柏原新平です。実は、なんかたまたま太一くんがアトリエに遊びに来たついでに、昔、2018年に俳優と画家の二人展をやったんですが、作品たちがいろいろあったので、リメイクしようという運びになりまして、作品、過去作品のリメイクをいろいろ書きました。書きました。で、それだけじゃちょっとなんか寂しいなと思って、新作をね、いくつか追加で書いております。で、あと T シャツ、オリジナル限定 T シャツですね。はい、限定10枚ぐらいですか。そんなもんです。ああ、詳細は概要欄か何かでお伝えするので、明日発売することになります。よろしくお願いします。プラス新作もね、新作もねあります。全作品にいろんなさ、言葉入れたじゃん。はい、全部とは言ってるんだ。でもほとんどの作品に言葉入れててさ、はい、一個だけ隠れてる言葉なんだよね。そう、なんだと思う。そうじゃねえ。いや、それは見つけてほしいですよね。そうだね。そのまあそれを込めて、うん、他はね、同じ言葉がこうバーって入ってたりするんですけど、うん、どの作品にも一つの言葉だけ共通して入ってるやつがあるんですよ。ぜひ探していただけたらと思います。明日から発売されますんで、ぜひよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。を作ってるようには見えない。はい、カメラ目線ください。これやめよう、普通にやろう。これ始めました。いきます。じゃあ、プリ
ミントが消えないようにお願いします。ダメ。いいね、なかなか。いや、プリントプリント潰れてるね。プリントプリントが、そしてなんか胸の上だけすげえ綺麗だね。胸がついてないね。ちょっと守り入ってるじゃないですか。ここがついてないんだ。もうちょっとだけお願いします。ハーハー知ってる。ここつけたのどうしたらいいの。デカちゃん、逆立っちゃってね。えっ、いやっ、あ、見切れちゃった、ごめん。あ、痛い。そう、むずいな、デカちゃん逆立ち。もう一回やってみようか。こっちか、いきます。はい、あーすごかった。今久しぶり YouTuber 総止め隊長みたいね。お疲れ様でした。さ、うん、あ、でも後ろかっこいいね。すげえ。花だー。